太宰治。走れメロス。メロスは激怒した。必ずかの邪智暴虐の王を除かなければならぬと決意した。メロスには政治がわからぬ。メロスは村の牧人である。笛を吹き、羊と遊んで暮らしてきた。けれども邪悪に対しては人一倍に敏感であった。今日未明、メロスは村を出発し、野を越え山越え10里離れたこのシラクスの市にやってきた。メロスには父も母もない、女房もない。16の内気な妹と2人暮らしだ。この妹は村のある律儀な一牧人を近々花婿として迎えることになっていた。結婚式も間近なのである。メロスはそれゆえ花嫁の衣装やら祝宴のごちそうやらを買いにはるばる市にやってきたのだ。まずその品々を買い集め、それから都の王女をぶらぶら歩いた。メロスには竹馬の友があった。セリヌンティウスである。今はこのシラクスの市で萎縮をしている。その友をこれから訪ねてみるつもりなのだ。久しく会わなかったのだから訪ねて行くのが楽しみである。歩いているうちにメロスは町の様子を怪しく思った。ひっそりしている。もうすでに日も落ちて町の暗いのは当たり前だが、けれどもなんだか夜のせいばかりではなく、市全体がやけに寂しい。のんきなメロスもだんだん不安になってきた。道で会った若い衆を捕まえて、何かあったのか。2年前にこの市に来た時には夜でも皆が歌を歌って町は賑やかであったはずだが、と質問した。若い衆は首を振って答えなかった。しばらく歩いて牢屋に会い、今度はもっと語声を強くして質問した。牢屋は答えなかった。メロスは両手で牢屋の体を揺すぶって質問を重ねた。牢屋は辺りをはばかる体勢でわずか答えた。王様は人を殺します。なぜ殺すのだ。悪心を抱いているというのですが、誰もそんな悪心を持ってはおりませぬ。たくさんの人を殺したのか。はい。はじめは王様の妹婿様を、それからご自身のお世継ぎを、それから妹様を、それから妹様の巫女様を、それから皇后様を、それから献身のアレキス様を。驚いた。国王は乱心か。いいえ、乱心ではございませぬ。人を信ずることができぬというのです。この頃は臣下の心もお疑いになり、少しく派手な暮らしをしている者には人質一人ずつ差し出すことを命じております。ご命令を拒めば十字架にかけられて殺されます。今日は6人殺されました。聞いてメロスは激怒した。呆れた王だ。生かしておけぬ。メロスは単純な男であった。買い物を背負ったままでのそのそ王城に入っていった。たちまち彼は純らの警視に捕獲された。調べられてメロスの懐中からは短剣が出てきたので、騒ぎが大きくなってしまった。メロスは王の前に引き出された。この担当で何をするつもりであったか。いえ、暴君ディオニスは静かに、けれども威厳を持って問い詰めた。その王の顔は蒼白で、眉間のシワは刻み込まれたように深かった。死を暴君の手から救うのだとメロスは悪びれずに答えた。お前がか。王は便笑した。仕方のないやつじゃ。お前にはわしの孤独がわからぬ。言うな。
とメロスはいきり立って反駁した。人の心を疑うのは最も恥ずべき悪徳だ。王は民の忠誠をさえ疑っておられる。疑うのが正当の心構えなのだとわしに教えてくれたのはお前たちだ。人の心は当てにならない。人間はもともと私欲の塊さ。信じてはならぬ。暴君は落ち着いてつぶやき、ほっとため息をついた。わしだって平和を望んでいるのだが。何のための平和だ。自分の地位を守るためか。今度はメロスが嘲笑した。罪のない人を殺して何が平和だ。黙れ、下賤の者。王はさっと顔を開けて報いた。口ではどんな清らかなことでも言える。わしには人の腹渡の奥底が見えすいてならぬ。お前だって今に貼り付けになってから泣いて詫びたって聞かぬぞ。ああ、王は利口だ。うぬぼれているがよい。私はちゃんと死ぬる覚悟でいるのに、命乞いなど決してしない。ただ、と言いかけて、メロスは足元に視線を落とし、瞬時ためらい、ただ、私に情けをかけたいつもりなら、処刑までに3日間の日限を与えてください。たった一人の妹に亭主を持たせてやりたいのです。3日のうちに私は村で結婚式を挙げさせ、必ずここへ帰ってきます。バカな。と暴君はしばがれた声で低く笑った。とんでもない嘘を言うわい。逃がした小鳥が帰ってくるというのか。そうです。帰ってくるのです。メロスは必死で言い張った。私は約束を守ります。私を3日間だけ許してください。妹が私の帰りを待っているのだ。そんなに私を信じられないならばよろしい。この市にセヌネンティウスという石工がいます。私の無二の友人だ。あれを人質としてここに置いていこう。私が逃げてしまって3日目の日暮れまでにここに帰ってこなかったら、あの友人を絞め殺してください。頼む。そうしてください。それを聞いて王は残虐な気持ちでそっとほくそ笑んだ。生意気なことを言うわい。どうせ帰ってこないに決まっている。この嘘つきに騙されたふりして話してやるのも面白い。そうして身代わりの男を3日目に殺してやるのも気味がいい。人はこれだから信じられぬと、わしは悲しい顔をしてその身代わりの男を卓刑に処してやるのだ。世の中の正直者とかいうやつばらにうんと見せつけてやりたいものさ。願いを聞いた。その身代わりを呼ぶがよい。3日目には日没までに帰ってこい。遅れたらその身代わりをきっと殺すぞ。ちょっと遅れてくるがいい。お前の罪は永遠に許してやろうぞ。何をおっしゃる。はは、命が大事だったら遅れてこい。お前の心は分かっているぞ。メロスは悔しく地団打踏んだ。物も言いたくなくなった。竹馬の友セヌヌンティウスは深夜王城に召された。暴君ディオニスの面前で良き友と良き友は2年ぶりで相会うた。メロスは友に一切の事情を語った。セヌヌンティウスは無言でうなずき、メロスをひしと抱きしめた。友と友の間はそれでよかった。セヌヌンティウスは縄打たれた。メロスはすぐに出発した。初夏、満天の星である。メロスはその夜、一睡もせず、十里の道を急ぎに急いで、村へ到着したのは明くる日の午前。日はすでに高く昇って、村人たちは野に出て仕事を始めていた。メロスの16の妹も、今日は兄の代わりに行軍の番をしていた。よろめいて歩いてくる兄の
疲労困憊の姿を見つけて驚いた。そうしてうるさく兄に質問を浴びせた。何でもない。メロスは無理に笑おうと努めた。死に用事を残してきた。またすぐ死に行かねばならぬ。明日お前の結婚式を挙げる。早い方がよかろう。妹は頬をあからめた。嬉しいか。きれいな衣装も買ってきた。さあこれから行って村の人たちに知らせてこい。結婚式は明日だと。メロスはまたよろよろと歩き出し、家へ帰って神々の祭壇を飾り、祝宴の席を整え、間もなく床に倒れ伏し、息もせぬくらいの深い眠りに落ちてしまった。目が覚めたのは夜だった。メロスは起きてすぐ花婿の家を訪れた。そうして、少し事情があるから結婚式を明日にしてくれと頼んだ。婿の牧人は驚き、それはいけない。こちらにはまだ何の支度もできていない。ブドウの季節まで待ってくれと答えた。メロスは、待つことはできない。どうか明日にしてくれたまえとさらに押して頼んだ。婿の牧人も頑強であった。なかなか承諾してくれない。夜明けまで議論を続けて、やっとどうにか婿をなだめすかして説き伏せた。結婚式は真昼に行われた。新郎新婦の神々への宣誓が済んだ頃、黒雲が空を覆い、ぽつりぽつり雨が降り出し、やがて車軸を流すような大雨となった。祝宴に列席していた村人たちは何か不吉なものを感じたが、それでもめいめい気持ちを引き立て、狭い家の中でむんむん蒸し暑いのもこらえ、陽気に歌を歌い、手を打った。メロスも満面に気色をたたえ、しばらくは王とのあの約束をさえ忘れていた。祝宴は夜に入っていよいよ乱れ華やかになり、人々は外の豪雨を全く気にしなくなった。メロスは一生このままここにいたいと思った。この良い人たちと生涯暮らしていきたいと願ったが、今は自分の体で自分のものではない。ままならぬことである。メロスは我が身に鞭打ち、ついに出発を決意した。明日の日没までにはまだ十分の時がある。ちょっと一眠りしてそれからすぐに出発しようと考えた。その頃には網も小ぶりになっていよう。少しでも長くこの家にぐずぐずとどまっていたかった。メロスほどの男にもやはり未練の情というものはある。今宵呆然、歓喜に酔っているらしい花嫁に近寄り、おめでとう。私は疲れてしまったからちょっとごめん被って眠りたい。目が覚めたらすぐに市に出かける。大切な用事があるのだ。私がいなくてももうお前には優しい亭主があるのだから、決して寂しいことはない。お前の兄の一番嫌いなものは人を疑うことと、それから嘘をつくことだ。お前もそれは知っているね。亭主との間にどんな秘密も作ってはならない。お前に言いたいのはそれだけだ。お前の兄は多分偉い男なのだから、お前もその誇りを持っていろ。花嫁は夢見心地でうなずいた。メロスはそれから花婿の肩を叩いて、支度のないのはお互い様さ。私の家にも宝といっては妹と羊だけだ。他には何もない。全部あげよう。もう一つ、メロスの弟になったことを誇ってくれ。花婿はもみ出して照れていた。メロスは笑って村人たちにも会釈して、宴席から立ち去り、羊小屋に潜り込んで死んだように深く眠った。目が覚めたのは明くる日の薄明の頃である。メロスは羽起き、ナムさん、寝過ごしたか。いや、まだまだ大丈夫。これからすぐに出発すれば約束の刻限までには十分間に合う。今日はぜひともあの王に人の真実の存するところを見せてやろう。そうして笑って
貼り付けの台に登ってやる。メロスは悠々と身支度を始めた。雨も幾分小降りになっている様子である。身支度はできた。さて、メロスはブルンと両腕を大きく振って宇宙矢のごとく走り出た。私は今宵殺される。殺されるために走るのだ。身代わりの友を救うために走るのだ。王の観念ジャッジを打ち破るために走るのだ。走らなければならぬ。そうして私は殺される。若い時から名誉を守れ。さらばふるさと。若いメロスはつらかった。幾度か立ち止まりそうになった。えいえいと大声上げて自身を叱りながら走った。村を出て野を横切り森をくぐり抜け、隣村に着いた頃には雨も止み、日は高く昇ってそろそろ暑くなってきた。メロスは額の汗を拳で払い、ここまで来れば大丈夫。もはや故郷への未練はない。妹たちはきっと良い夫婦になるだろう。私には今何の気がかりもないはずだ。まっすぐに王城に行き着けばそれで良いのだ。そんなに急ぐ必要もない。ゆっくり歩こう。と持ち前ののんきさを取り返し、好きな小歌をいい声で歌い出した。ぶらぶら歩いて2里行き3里行き、そろそろ全里程の半ばに到達した頃、降って湧いた災難。メロスの足ははたと止まった。見よ、前方の川を。昨日の豪雨で山の水源地は氾濫し、濁流とうとうと下流に集まり、猛省一挙に橋を破壊し、堂々と響きを上げる激流が木っ端みじんに橋桁を跳ね飛ばしていた。彼は呆然と立ちすくんだ。あちこちと眺め回し、また声を限りに呼び立ててみたが、慶州は残らず、波にさらわれて影なく、私森の姿も見えない。流れはいよいよ膨れ上がり、海のようになっている。メロスは川岸にうずくまり、男泣きに泣きながらゼウスに手を挙げて哀願した。ああ、沈めたまえ、荒れ狂う流れを。時は刻々に過ぎてゆきます。太陽もすでに真昼時です。あれが沈んでしまうのうちに王城に行き着くことができなかったら、あの良い友達が私のために死ぬのです。濁流はメロスの叫びをせせら笑うごとく、ますます激しく踊り狂う。波は波を飲み巻き煽り立て、そうして時は刻一刻と消えてゆく。今はメロスも覚悟した。泳ぎ切るより他にない。ああ、神々も昇蘭あれ。濁流にも負けぬ愛と誠の偉大な力を今こそ発揮してみせる。メロスは残部と流れに飛び込み、100匹の大蛇のようにのたうち荒れ狂う波を相手に必死の闘争を開始した。満身の力を腕に込めて、押し寄せ渦巻き引きずる流れを何のこれしきとかき分け、めくらめっぽう死地奮陣の人のこの姿には神も哀れと思ったか、ついに伝瓶を垂れてくれた。押し流されつつも見事対岸の樹木の幹にすがりつくことができたのである。ありがたい。メロスは馬のように大きな胴振るいを一つしてすぐにまた先を急いだ。一刻といえども無駄にはできない。日はすでに西に傾きかけている。ぜいぜい荒い息をしながら峠を登りきってほっとした時、突然目の前に一体の山賊が躍り出た。待て、何をするのだ。私は日の沈まぬうちに王城へ行かなければならぬ。話せ。どっこい話さぬ。持ち物全部を置いていけ。私には命の他には何もない。そのたった一つの命もこれから王にくれてやるのだ。その命が欲しいのだ。さては王の命令でここで私を待ち伏せしていたのだな。山賊たちは物も言わず一斉に棍棒を振り上げた。メロスはひょいと体を折り曲げ、市長のごとく身近の一人に襲いかかり、その棍棒を奪い取って、気の毒だが正義のためだと猛然一撃。
たちまち3人を殴り倒し、残る者のひるむ隙にさっさと走って峠を下った。一気に峠を駆け下りたが、さすがに疲労し、檻から午後の灼熱の太陽がまともにカッと照ってきて、メロスは幾度となくめまいを感じ、これではならぬと気を取り直しては、よろよろ 2,3 歩歩いて、ついにガクリと膝を折った。立ち上がることができぬのだ。天を仰いで悔し泣きに泣き出した。濁流を泳ぎ切り、山賊を3人も打ち倒し、いた天、ここまで突破してきたメロスよ。真の勇者メロスよ。今ここで疲れ切って動けなくなるとは情けない。愛する友はお前を信じたばかりに、やがて殺されなければならぬ。お前は希代の不審の人間、まさしく王の思う壺だぞ、と自分を叱ってみるのだが、全身なえて、もはや芋虫ほどにも全身かなわぬ。路傍の草原にごろりと寝転がった。身体疲労すれば精神も共にやられる。もうどうでもいいという勇者に不似合いなふてくされた根性が心の隅にすくった。私はこれほど努力したのだ。約束を破る心はみじんもなかった。神も昇蘭、私は精一杯に努めてきたのだ。動けなくなるまで走ってきたのだ。私は不審の徒ではない。できることなら私の胸を立ち割って真紅の心臓をお目にかけたい。愛と真実の血液だけで動いているこの心臓を見せてやりたい。けれども私はこの大事な時に生も根も尽きたのだ。私はよくよく不幸な男だ。私はきっと笑われる。私の一家も笑われる。私は友を欺いた。中途で倒れるのは初めから何もしないのと同じことだ。もうどうでもいい。これが私の定まった運命なのかもしれない。セルヌンティウスよ、許してくれ。君はいつでも私を信じた。私も君を欺かなかった。私たちは本当に良い友と友であったのだ。一度だって暗い疑惑の雲をお互いの胸に宿したことがなかった。今だって君は私を無心に待っているだろう。待っているだろう。ありがとう、セヌヌンティウス。よくも私を信じてくれた。それを思えばたまらない。友と友の間の真実はこの世で一番誇るべき宝なのだからな。セルヌンティウス、私は走ったのだ。君を欺くつもりはみじんもなかった。信じてくれ。私は急ぎに急いでここまで来たのだ。濁流を突破した山賊の囲みからもするりと抜けて、一気に峠を駆け下りてきたのだ。私だからできたのだよ。この上私に望みたもうな。放っておいてくれ。どうでもいいのだ。私は負けたのだ。だらしがない。笑ってくれ。王は私にちょっと遅れて来いと耳打ちした。遅れたら身代わりを殺して私を助けてくれると約束した。私は王の卑劣を憎んだ。けれども今になってみると、私は王の言うままになっている。私は遅れてゆくだろう。王は一人合点して私を笑い、そうしてこともなく私を放免するだろう。そうなったら私は死ぬよりつらい。私は永遠に裏切り者だ。地上で最も不名誉の人種だ。セルヌンティウスよ、私も死ぬぞ。君と一緒に死なせてくれ。君だけは私を信じてくれるに違いない。いや、それも私の独りよがりか。もう一層悪徳者として生き延びてやろうか。村には私の家がある。羊もいる。妹夫婦はまさか私を村から追い出すようなことはしないだろう。正義だの真実だの愛だの、考えてみればくだらない。人を殺して自分が生きる、それが人間世界の情報ではなかったか。何もかもバカバカしい。私は醜い裏切り者だ。どうとも勝手にするがよい。やんぬるかな。獅子を投げ出して
うとうとまどろんでしまった。ふと耳にせんせん水の流れる音が聞こえた。そっと頭をもたげ、息を飲んで耳を澄ました。すぐ足元で水が流れているらしい。よろよろ起き上がって見ると、岩の裂け目からこんこんと何か小さくささやきながら清水が湧き出ているのである。その泉に吸い込まれるようにメロスは身をかがめた。水を両手ですくって一口飲んだ。ほーっと長いため息が出て、夢から覚めたような気がした。歩ける、行こう。肉体の疲労回復とともにわずかながら希望が生まれた。義務遂行の希望である。我が身を殺して名誉を守る希望である。斜陽は赤い光を木々の葉に投じ、葉も枝も燃えるばかりに輝いている。日没までにはまだ間がある。私を待っている人があるのだ。少しも疑わず静かに期待してくれている人があるのだ。私は信じられている。私の命などは問題ではない。死んでお詫びなどと気のいいことは言っておられぬ。私は信頼に報いなければならぬ。今はただその一時だ。走れ、メロス。私は信頼されている。私は信頼されている。残酷なあの悪魔のささやきは、あれは夢だ。悪い夢だ。忘れてしまえ。五臓が疲れているときは、不意とあんな悪い夢を見るものだ。メロス、お前の恥ではない。やはりお前は真の勇者だ。再び立って走れるようになったではないか。ありがたい。私は正義の死として死ぬことができるぞ。ああ、日が沈む。ずんずん沈む。待ってくれ、ゼウスよ。私は生まれた時から正直な男であった。正直な男のままにして死なせてください。道行く人を押しのけ跳ね飛ばし、メロスは黒い風のように走った。野原で主演のその縁石の真っ只中を駆け抜け、主演の人たちを仰天させ、犬を蹴飛ばし、小川を飛び越え、少しずつ沈んでゆく太陽の10倍も速く走った。一団の旅人とさっとすれ違った瞬間、不吉な会話を小耳に挟んだ。今頃はあの男も貼り付けにかかっているよ。ああ、その男。その男のために私は今こんなに走っているのだ。その男を死なせてはならない。急げ、メロス。遅れてはならぬ。愛と誠の力を今こそ知らせてやるがよい。風体なんかはどうでもいい。メロスは今はほとんど全裸体であった。息もできず、2度3度口から血が噴き出た。見える。はるか向こうに小さくシラクスの死の灯籠が見える。灯籠は夕日を受けてキラキラ光っている。ああ、メロス様。うめくような声が風とともに聞こえた。誰だ？メロスは走りながら答えた。フィロストラトスでございます。あなたのお友達セレヌンティウス様の弟子でございます。その若い石工もメロスの後について走りながら叫んだ。もうダメでございます。無駄でございます。走るのはやめてください。もうあの方をお助けになることはできません。いや、まだ日は沈まぬ。ちょうど今あの方が死刑になるところです。ああ、あなたは遅かった。お恨み申します。ほんの少し、もうちょっとでも早かったなら。いや、まだ日は沈まぬ。メロスは胸の張り裂ける思いで赤く大きい夕日ばかりを見つめていた。走るより他はない。やめてください。走るのはやめてください。今はご自分のお命が大事です。あの方はあなたを信じておりました。刑場に引き出されても平気でいました。王様が散々あの方をからかっても、メロスは来ますとだけ答え、強い信念を持ち続けている様子でございました。それだから走るのだ。信じられているから走るのだ。間に合う間に合わぬは問題ではないのだ。人の命も問題ではないのだ。私は
なんだかもっと恐ろしく大きいもののために走っているのだ。ついてこい、フィロストラトス。ああ、あなたは気が狂ったか。それではうんと走るがいい。ひょっとしたら間に合わぬものではない。走るがいい。言うには及ぶ。まだ日は沈まぬ。最後の視力を尽くしてメロスは走った。メロスの頭は空っぽだ。何一つ考えていない。ただわけのわからぬ大きな力に引きずられて走った。日はゆらゆら地平線に没し、まさに最後の一片の残光も消えようとしたとき、メロスは疾風のごとく形状に突入した。間に合った。待て、その人を殺してはならぬ。メロスが帰ってきた。約束の通り今帰ってきた。と大声で形状の群衆に向かって叫んだつもりであったが、喉が潰れてしわがれた声がかすかに出たばかり。群衆は一人として彼の到着に気がつかない。すでに貼り付けの柱が高々と立てられ、縄を打たれたセルニンティウスは徐々に吊り上げられてゆく。メロスはそれを目撃して最後の言う。宣告濁流を泳いだように群衆をかき分け、私だ、兵士。殺されるのは私だ、メロスだ。彼を人質にした私はここにいる。とかすれた声で精一杯に叫びながら、ついに貼り付け台に登り、吊り上げられてゆく友の両足にかじりついた。群衆はどよめいた。あっぱれ、許せ、と口々にわめいた。セルヌンティウスの縄はほどかれたのである。セルヌンティウス。メロスは目に涙を浮かべていった。私を殴れ。力いっぱいに頬を殴れ。私は途中で一度悪い夢を見た。君がもし私を殴ってくれなかったら、私は君と抱擁する資格さえないのだ。殴れ。セルヌンティウスはすべてを察した様子でうなずき、形状いっぱいに鳴り響くほど音高くメロスの右頬を殴った。殴ってから優しく微笑み、メロス、私を殴れ。同じくらい音高く私の頬を殴れ。私はこの3日の間、たった一度だけちらと君を疑った。生まれて初めて君を疑った。君が私を殴ってくれなければ、私は君と抱擁できない。メロスは腕にうなりをつけてセルヌンティウスの頬を殴った。ありがとう、友よ。二人同時に言い、ひしと抱き合い、それから嬉し泣きにおいおい声を放って泣いた。群衆の中からも虚偽の声が聞こえた。暴君ティオニスは群衆の背後から二人の様をまじまじと見つめていたが、やがて静かに二人に近づき、顔をあからめてこう言った。お前らの望みは叶ったぞ。お前らはわしの心に勝ったのだ。真実とは決して空虚な妄想ではなかった。どうかわしをも仲間に入れてはくれまいか。どうかわしの願いを聞き入れてお前らの仲間の一人にしてほしい。とっと群衆の間に歓声が起こった。万歳、王様万歳。一人の少女が火のマントをメロスに捧げた。メロスはまごついた。良き友は気を利かせて教えてやった。メロス、君は真っ裸じゃないか。早くそのマントを着るがいい。この可愛い娘さんはメロスの裸体を皆に見られるのがたまらなく悔しいのだ。勇者はひどく赤面した。古伝説とシルレルの死から太宰治。走れメロス。